お姉さん、こんばんは。本日もご指名ありがとうございます。うん、大丈夫。今日ちょっといつもより調子が良くなくて、喋ってる最中にこうなっちゃったらごめんね。お姉さん、何飲む？わかった。本当に大丈夫？僕のために無理してない？本当？すいません。点滴一本お願いします。心配しないで。大丈夫だから。それじゃあ、お姉さんには、僕からこれ。リンゴジュース。うん。乾杯。ああ、おいしい。でも、一番は、お姉さんとこうやって一緒に飲めてるのが、すごい嬉しい。ああ、ありがとうございます。えっと、お願いします。ごめん。僕、針があんまり得意じゃなくて、つい、ごめんなさい。力入りすぎちゃった。お姉さん、手握っててもらってもいいですか？うん。ありがとう。大丈夫。お願いします。ありがとう。針を刺す瞬間とかは好きじゃないけど、こう、体の中に入るちょっと冷たいのは好き。薬飲むよりも、ああ、ちゃんと体内回ってるんだなってわかるから。あ、うん。どうかした？ああ、それ来るたびにメニューが違うでしょ？ちゃんと、キャスト一人一人に合わせて、今日処置ができるものって構成されてるんだ。僕の今日の一番上は点滴。うん。あ考えたこともなかったけど、毎日必ず誰かしら会いに来てくれるから、僕の治療で困ったことはないかな。でも、今日はこれでこの席から動けなくなっちゃった。お姉さんがそうしたんだよ。だから、今日は僕を独り占めだね。でも、お姉さんとたくさん話せるのは嬉しい。え、ああ、そうだね。あんまりこういう話はしたくないんだけど、聞かれたから正直に。もちろん、
お姉さん以外にも僕のとこに来てくれる人がいるから。え、お姉さん、無理はしちゃダメだよ。こうやってたまに会えて、お話できるだけでも、すごく嬉しいんだから。たまにね、ちょっと愛情が深くなりすぎると、僕の病気が治ったら、僕がここからいなくなるとか思うみたいで。そうするとね、僕の時間だけ買われて、何もされないってことがあるんだよね。さすがに、やばくなったら、お客様関係なく、僕は治療に入っちゃうから関係ないとは思うんだけど。でも、それだけ僕のことを愛して独り占めしたいって思ってもらえる気持ちは、ちょっと、嬉しいなって思うけど。お姉さん、もし、ハマりそうだったら、よく考えてみて。抜けれるうちに抜け出せた方が、僕がこんなことお客さんに言うのは、本当はダメなんだけど、沼りすぎると、抜けられなくなるよ。ライバルも多いからね。お姉さんのメンタルちょっと心配。でも、今日は、僕はお姉さんのものだから。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。